僕は K-1 の世界チャンピオンになるためにこの舞台に戻ってきました。微笑みの激闘戦士、松倉慎太郎、笑顔なき覚悟の帰還。高い分析力で緻密な戦略を立て、勝負どころではアグレッシブに攻め立てる。冷静さと情熱を併せ持つ男。2009年に K-1 甲子園で優勝すると、プロの舞台でもクラッシュユースグランプリを制覇。2014年には新生 K-1 旗揚げ戦に出場して勝利。未来の中軽量級を担う男として注目を集めた。しかし2017年、所属ジムが K-1 を離脱。戸惑いを抱えながらも己を磨き上げ、75キロ戦線で活躍。2本のベルトを獲得した松倉。選手として輝きを放つ一方で、どうしても拭えない思いがあった。自分が本当に何が欲しいのかとか、何がしたいのかっていうのを再確認できたっていうか、まあ、恋愛じゃないですけど、まあ、失ってみないとわからないじゃないですけど、どんなことがあろうとやっぱ心のどこかには必ず K-1 っていう存在があったと思うし、やっぱり K-1 のベルトを取りたいっていうふうに思ったし、まあ、K-1 で僕が僕の階級を作りたいっていうのはすごく強く思いました。そんな松倉を突き動かしたのは、親友であり練習を共にするソウルメイト、タケルの存在。まあ同い年で同じ時期に頑張ってきた仲間、お互いの苦しい時期を知ってるっていうか共有してきたやつなんで特別ですよね。まあまあもちろんあいつはそこからすごくなっていくのを間近で見てたんで、まあ、俺もやっぱこうじゃないダメだなっていうふうにすごく学ばさせてもらってるなっていうのは思いますね、はい、お互い30になって集大成じゃないですけど、そうなったタイミングでまた一緒のジムでやるようになるっていうのはすごいこう感慨深いものもあるし、最後一緒に頂点まで上り詰めて一緒にベルト巻きたいなっていう気持ちはありますね。チーム名がバシリウスっていうチームなんですけど、あのバシリウスってギリシャ語で王っていう意味があって、本当チャンピオンしかこのジムにはいる資格ないと思ってるんで、ベルト取らないといけない存在だと思ってます。75キロで松倉に先駆けて K-1 に75キロ級を作るため戦い続ける男がいる。中村プロデューサー、気合で75キロお願いします。男の名は神保克也。新階級提唱以降2つの KO を含む4連勝と結果を残しているが、その声は届かず75キロ級は設立されていない。まあ、勝ってるじゃないですか。でもまあできてないじゃないですか。それにやっぱ明確な理由があって、それってやっぱ自分に何かが足りてないからできてなくて、自分にその実力があったらできてるんですよ。まあ、75キロの話題もニュースとかも、まあ、僕が来て起きてることなんで、まあ、もうできるんで、うん、あとは僕がどれぐらい見せれるか、まあ、試合を見てもらって判断してもらえたら嬉しいなと思うし、まあ、それ相応の試合はしていくんで。経験が男を強くした。自信を持って決意の帰還。ただ戻ってきたわけじゃないし、 K-1 に出たいからとかそんな次元の話をしてるわけじゃなくて、世界チャンピオンになるために来たんで、用意されたやつは一人残らずぶっ倒してチャンピオンになるんで、皆さん楽しみにしててください。重要なリスタートの舞台、松倉の対戦相手はブラジルの重戦車、ジュリオ・セザール・モリ。 K-1
強靭なフィジカルで戦車のごとくひたすら突き進み、狙いすました強烈な一撃で相手を仕留める男。重量級戦線でも活躍し、これまで2本のベルトを獲得してきた実力者が松倉を力でねじ伏せるのか。Bom, meu adversário, pelo por tudo que eu já vi dele, eu sei o quanto ele tem técnica, eu sei o quanto ele é forte, mas eu com minha força vou superar ele e vou mostrar o quanto eu tenho de técnica também. 対戦相手で勝ったところでやっぱ階級なんかできるわけないし、ケースフェスタって、まあ、全階級のトップがいると思うんですよね。その中で75キロの面白さを僕は見せていきたいと思うし、他の階級にない良さを出さないといけないと思ってるんで、まあ、倒すことはもちろんですけど、本当にその内容に関してはすごくこだわっていきたいなっていうふうに思ってますね。本当に世界チャンピオンの器なんだなっていうところを見せます。スーパーファイトアンダー75キロ契約、松倉慎太郎 VS ジュリオ・セザール・モリー。